とことんやり込む。どうも、なおちんです。さあ、今日もゼルダ無双をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、やっていくね。今日は、マスターソードが、ついに覚醒しました。お見せしましょう。すごいよ。めちゃくちゃすごいよ。はい、このマスターソード。今回の無双は、ブレス・オブ・ザ・ワイルドと違って、剣の試練みたいなのはないのよ。ブレス・オブ・ザ・ワイルドは剣の試練で覚醒してたけども、無双はね、鍛冶屋で覚醒させれます。やり方はこのマックス鍛冶。このマックス鍛冶で、レベル上限20だったのが、1回で25、2回で30まで上がります。で、25の時と30の時に、隠されてた刻印が、発生するのね。それで覚醒したっていうこと。お見せします。能力、これ。一つ目の覚醒で、ハート満タン時にダメージ 8% アップ。で、最終覚醒で、与えたダメージを吸収し、ハートを回復。これです。マスターソードって、HP がマックスだったらば、衝撃波が出るのよ。なので、このダメージを与えて、ハートを回復するのって、相性が抜群にいい。で、さらに、マックスの時に、ダメージがアップするんで、これはね、すごくいいよ。で、他のね、スキルは、攻撃速度 8% アップ。速度アッププラスプラスをつけたんだけども、これがやばい。まあ、一度ね、使ってみるよ。すごいから。はい、それでは、行くね。まあ、いつもの、怨念の渦で、武器集めをやってるから、ここで行きます。攻撃速度がさ、見た感じでものすごくない?えぐっと最初思ったんだけどね。普通の武器と比べて、とんでもない動きになってるのよ。で、これ、普通の武器をこの後使うと、すっごい遅く感じる。うん。攻撃スピードは 32% 上がってるんだけどね。32% で全然違う。ちょっと HP、減らしたらいいか。あ、OK、OK。ちょうどよかった、ちょうどよかった。これでね、回復がね、していくと思うけども、あ、今、ハートが4分の1回復した。わかる?今もう回復したけども。まあ、ボス戦だったら、まあ、こんな感じかな。うん。雑魚戦はすごいよ。雑魚戦はすごい。よし。OK。やっぱね、攻撃速度が上がったから、ゴリ押しが効くの。ゴリ押しが。とんでもないゴリ押しが効くようになって、すごくね、高速でクリアできるようになった。もともとここってね、ちょっと待って。喋りながら難しいな。ここってね、3分20秒とかそれぐらいでクリアしてたけど、2分半全然切るぐらいでクリアできるようになったね。よし、終わりー。はい、あ、ミスった。どうしてもなんだな、昔の癖が取れないんだよね。今のところはビタロックいらずにそのまんまフィニッシュができた。はい。よし。じゃあ次、ガーディアン。ガーディアンね、レーザー最初撃ってくるけど、ここね、普通にチャージ6で潰せる。スピードがあると。すごいね。昔はあれ、スピードが足りなくて、まあ、ジャスガとかしなきゃいけなかったけど、全然余裕今。こんなに変わるんだっていう感じだね。よっしゃー。はい。では、ラスト。ライネルだね。いきまーす。結構、なんだろう。慣れればね、そこそこ、ライネルはね、ラッシュとかジャスが狙っていける。ジャスがはよく狙っていけるね。はい、ごめんなさい。失敗した。ごめんなさい。でも、楽勝に倒すから。うん。HP 減っても、回復するからね。大丈夫。しゃ、おっ!よっしゃ、うん、しゃー。で、ここで、ビタロックと。ビタロックしてから、その攻撃がね、全部決まるから、確
実に削れるのよ。えぐいえぐい、とんでもないわ本当に。しゃオッケー、これ一発目がねやりやすいからね。ビタロック溜まってない。おし、おお、ゴリ押しが効くね。チャージ6か、あ、チャージ5だね。あ、6だ、チャージ6のやつで全然潰せる。やば、めちゃくちゃ強いです。はい、2分20秒まあ大体こんぐらいかな。一番早い時ね1分58だった。むちゃくちゃ速くて1分58。今回あのヒノックスでミスったからね。なのでまあこれぐらいだけども、うん、全然もっと速くいける。うん、やっぱ強いね。覚醒したマスターソードは本当にやばいよ。速度アップつけるのを俺は結構おすすめします。はい、ということで今日はマスターソードがついに覚醒したので紹介しました。まあ今回のは剣の試練ではなくって、鍛冶屋でレベル上限を上げると隠されたスキルが出てくるので、まあやってみてください。これね、マスターソードだけではなくって他の武器でもね隠された能力っていうのがあります。武器ごとにねもう決まってるのよ。で他にもねすごくいい能力のやつ見つけたんで、それもね紹介します。で今回はボス戦だったので HP がちょっとずつちょっとずつ回復したと思うけども、雑魚戦だったらばゴリゴリ回復していくからすごいよ。雑魚戦での HP の回復の仕方は結構えぐいので面白いです。マスターソード覚醒させてみてはどうでしょうか。持っておくとね結構便利だよ。ではやってみてください。また情報を出していきますのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価を押していただくととても喜びます。ではご視聴ありがとうございました。ちなみにこれが雑魚戦で戦った時のハートの回復速度、結構回復するでしょ。ぐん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 回復していくから、まあここは敵がねそんなに多くない方なんで、もうちょっとね囲まれた時とかやるともう一気にハートが5つぐらいぐーっと回復する。